こんにちは。はい。はい、豊さん。はい。今日もクライマックスシリーズファイナルステージ、はい、第2戦行われました。まあそうだね。ねえ。はいはい。ちょっとね、セ・リーグ、パ・リーグ対照的な試合になったかなというような感じでしたが、結果はどうでしょうか。うん、まあ結果は、まあ今日も DeNA が勝ってね、一つのビハインドから一つ勝ち越しという。2勝目。まあ2勝目ということでね。はい、うん、ただ、その、内容はね、まあ後で語るけども、まあそうですね、とりあえず今結果をさらっと、まあそうだね、うん、でソフトバンク日本ハム、まあ勢いを持って入ってきたんだけども、日本ハムね、ソフトバンクのこうゲーム感という意味では、なんか入りが昨日も素晴らしかったし、うん、まあ今日も素晴らしかったなっていうふうに思うね。ね、もう、はい、気がつけば王手をかけているような状況にソフトバンクになってしまいました。はい、日本ハム頑張らないとというところですか。はい、はい、かんばやちっちゃんね、はい、今日もよろしくということでお願いします。今日も一生懸命書いてもらいました。はい、はい、まず、まあスタメンからね、うん、巨人と DeNA のスタメン、だいぶ巨人変わりましたか。まあ巨人は昨日 K ということ今日大抜きということで、うん、右左のピッチャーでちょっと変えてきたということがあってね、はいはい、まあお声が2番に入り、中山ライト、まあ昨日代打でね、いい当たりをしたんだけども、まあちょっと隙もなかった。でまあ、吉川の代わりに3番に入れてセカンドということだよ ね、 ね、昨日はオコエ選手が3番だったのが2番ということですね。まあまあそうだね、うん、で、昨日6番だった坂本を1つ上げて、うん、まあ、6番に浅野を入れたというね、はい、ことにはなりました、はい、あとはまあキャッチャー菅野ということで小林を持ってきたというね、うん、いうことで、まあ誰かなんかちょっと起爆剤みたいなのが欲しいよね。まあ岡本はもう打つというね、まあ、前提の下で4番を打たしてるし、うん、まあ、この人が打ってくれないと困るんだけども、まあ、浅野あたりがね、まあ、腰痛のためにちょっと調整がうまくいってるのかどうかわからないけども、まあ、起爆剤になってくれればね、まあ、シーズン途中の起爆剤になったように、ね、まあ、なってくれるといいなという。そうでしたね、うん、はい、で DeNA の方もうこれはね、もう変える必要がない。ピッチャーのとこしか書き換えなかったので、そうちょっとなんかあるね。いやもう全くこう打順の流れとかやってることとか、うん、もう素晴らしいし、はいはい、もう変える必要もないし、うんうん、で適材適所にはまってるというね。まあちょっと状態的にはその梶原がもうちょっといまいちかなっていうことと、うんうんうん、マキがちょっとあれかなという、まあオースティンもまあどうなんだろうというね、この CS になってからね、まあ、うん、そうなんだけど、まあ下位打線に行けば行くほどなんか状態はなんか期待は持てるというような、ね、まあそういう打順にはなってるけど、打線にはなってるけど、ね、先発は大貫投手ということで、はい、はい、で第2戦どうなったかというと、はい、まあ、こうなりましたという。また投手戦でしたね。まあね、当初からね、投手戦になるっていうことは、まあ、想定内なんだよね、うん、で DeNA の方も、まあ、もう投手戦になるかなっていう、まあ、そんなに巨人のピッチャーからは点は取れないだろうという、まあ、こう均衡した、まあ、試合になるかなっていうようなことでね、もう目の離せないっていうのは1戦目に引き続きでしたが、うん、まあ、そうだね、はい、だけど、まあ、ジャイアンツの場合はこういうこう僅差のゲームで勝っていかないとさ、うん、まあ、DeNA って、まあ、こういう試合でも勝てるんだけどもさ、うん、まあ、どちらかというと、まあ、印象的には大味な野球っていうのがねあって、まあ、打ち勝つとか、うん、まあ、そういうことなんだけども、こういう試合は本当だったらペース的にはジャイアンツペースなんだよね、うん、だからこれをやっぱ落としてるということがやっぱ非常に辛いなという感じはするけどもね、うん、まあ、ね、はい、内容振り返るとうん、まあいろいろありましたのでね、まあそうだね、うん、まあ初回立ち上がり、まあ菅野がね、はい、梶原三振で立ち上がり、うん、まあオースティンをスリーアウト目に三振で、うん、まあまあ慎重ではあったかな、うん、慎重ではあったけども、まあ無難に立ち上がったという、うん、で裏大貫の立ち上がり、うん、はい、まあ3者連続三振で立ち上がった、うんうん、これは良すぎるなっていうぐらい良すぎるような、素晴らしかったですよね。素晴らしかったね、うん、まあとにかく特にね素晴らしかったのはやっぱフォークの使いどころも良かったし、他の動くボールも戸柱がやっぱうまいな、なんか冴えてるな、ね、
だから、まあ、三者三振というね、うん、いうことで立ち上がっていった、はい、で2回、まあ、2アウト森のあたりを、うん、浅野がファインプレー、ね、前に突っ込んできてね、いいプレーでしたね、はい、うん、まあ、あれを見ると、まあ、腰痛は大丈夫かなっていうようなね、うん、まあ、そんな感じがしたし、はい、で2回、岡本に先頭打者でヒットが出る、はい、やっぱ岡本がね打ってくれると、うん、まあ一本のヒットが出るとね、まあすごく気が楽になるだろうし、まあ三者三振で、初回立ち上がった大貫に対して先頭バッターセンター前で出てったということを考えると、うん、まあまあ岡本は良かったかなという、うん、まあこの回は点にはならなかったんだけども、まあ岡本の状態とすればちょっと一安心だったかなという、はい、まあ、感じがするよね、うん、で3回裏裏、うん、記事の攻撃、ね、はい、はい、で小林からの攻撃、うん、まあ、初球をセンター前、はい、で菅野が送りバント、うん、はい、見事に決めてね、ワンアウト2塁、はい、はい、で丸とオコエに、まあ、期待したんだけども、うん、やっぱり昨日から言ってるようにこの接戦になるっていうことは、まあ、先取点がどれだけ重要かということね、うん、打撃戦になってくるとさ、いかにそのなんていうの、ここで打つかとか大事になるんだけど、うん、こういう投手戦ってになるっていう予想の中ではやっぱ先取点っていうのはすごく大きいんだよね、うん、ただやっぱ大貫の動くボールとか、まあそういうことで、まあ打てなかったという、うん、で3回までに、5個の三振を取られてるんだよね、うん、ジャイアンツはね、はい、でやっぱね組み立てがとにかく打ちに行けないんだよね、はい、打ちに行くとボール、待つとストライクというような、はい、まあ、そんな感じもするし、はい、なんかちょっとね、なんかこう絞り玉、昨日の K と同じように絞り玉が絞れなかったというね、はい、まあ、そういう感じがする、はい、で4回、はい、牧が、まあ、フォアボール、はい、で佐野、うん、フォークボールを打ってセカンド、うん、ゲッツーというね4-6-3、はい、まあ、はい、一つね中山の守備っていうのが一つどうなのかなっていうのを心配したけども、うん、中山がうまいことバックトスしたね、ちょっと距離があったんだけど、あれ結構セカンドは勇気がいるんだよね、うん、大事にこう行きたがるんだけども、やっぱこう思い切りよくバックトスをやってゲッツを完成した。バックトスコントロール難しいですか。いや、まあまあ、うん、まあそうだね、うん、まあ慣れるとコツが分かってればそんなに、なんていうの、まあ難しくないんだろうけども、やっぱ中山ってこういう試合でバックトスをする、まあ相当プレッシャーはあったと思うけども、これをこうゲッツにしたということが、まあ中山はやっぱ守備でも割と貢献できるな、使えるなっていうのは分かったよね、うんうんうん、だからまあ4回このダブルプレーでまあ無難に収まるという、はい、ただし5回、うん、ね、1点入ってますが、そう、うん、宮崎が三塁線に痛烈なライナーを打って、ね、これがもう本当ラインのオンラインだよね、もう白い煙飛んで立ってましたよね、だ、まあ、そうだね、うん、でまあ二塁だと、はい、でここでどうするかなっていう、うん、まあ阪神戦のように桑原を右打ちさせるのか送りバントを選択するのか、やっぱここら辺 DeNA の、首脳陣は冷静だったね、三浦監督もね、うん、もうしっかり送るという、はい、きっちりね、うん、これはねなぜかというとやっぱ森戸柱が当たってるっていうことがあるんだよね、うん、だから桑原もその期待に応えてもう初球で送りバント決めたという、はい、もうナイスバントだよ ね、 ね、で DeNA って結構シーズン中とかさ、こういうところで遅れずになんかもたもたしたりだとかするケースがあるんだけど、もう本当にこのクライマックスに入ったりだとかしてからしっかりした野球ができるようになってるよね、うん、で三塁を作り、はい、森が初球をセンター前という、ね、もう計算通りの点を取ったという ね、 ね、これで1点先制ですね。まあそうだね、うん、でただし、うん、これ森がつないで戸柱がつないで大貫がバントしたけども、まあ小林のファインプレーだけどもね、うん、2-5-3のダブルプレーでね、うん、チャンスを潰すような形になるんだよね、うん、まあだけど1点先取点を取れたということが、うん、まあ、非常に大きかったなという、はいはい、で6回、うん、で6回は先頭打者巨人の攻撃、はい、丸から始まって、うん、まあ、セカンド牧が、
センター寄りのバックハンドで取ってジャンピングスローしたんだけど判定はセーフ、うんね、三浦監督がリクエスト、うん、もう見事にひっくり返して、ねアウトになったという。そう、際どかったですが、このね先頭バッター出さなかったっていうのは大きいなと思ったんだけども、ねうん、ただ続くオコエ、はい右方向に、まあ、センター、うん、ライト間右中間に打って、うんツーベース、はい、で中山ライト、うん、初球をセンターフライ、うん、で岡本が外のスライダー初球をセンター前に打って同点タイムリーという、うんでね、ここでねちょっとね大貫もねものすごい調子が悪かったんだよ、うん、どの球種でも勝負ができたしどの球種でもカウントを作れたという、うん、でねおそらく気持ちよくなってきたんじゃないかなって相手のことがもう上から目線でしか見れなかったのかなっていうような、まあ、そんな投球がこうなんていうの初球初球を打たしてんだよね、うん、でねこの初球から早打ちに来てる巨人5回ぐらいから早打ちに来てるんだよ、はい、それまではこう追い込まれて三振をするとか追い込まれてボンダをするっていうのが多かったんだけども、5回ぐらいからちょっと早打ちに来てんだよね、うん、もうとにかくストライクを振っていこうよみたいな、まあ、そういう形で来ててやっぱ中山ライトも初球、まあ、これはボンダになったんだけども岡本が初球、はい、だからここら辺ね戸柱は分かってたんだよ、うん岡本の時にボール要求だったと思うんだけども、はい、でもストライク投げちゃったんだよね、うん、ここら辺がねピッチャーが気持ちよくなっちゃいかんっていうことだよねなるほど、うん、だからまあただ飛ばし合いが分かってるからまだいいなっていうふうには思ったよね、うん、はい、はい、で同点ねはい、はい、ああこれはちょっと分からなくなってきたなとそうですよ、うんうん、完全に流れはね、うん、あんなファインプレーがあったのに点を取られたと、うんまあ、流れはあ巨人に傾いたなって思った矢先7回表、うん2ボール1ストライクからオースティンが外高めのまっすぐを、センターの右にホームランという、うん、すぐ勝ち越してくれたという、うん、これがねバッテリーの考えは俺間違ってなかったと思うんだよ、うんまあバッテリーっていうか小林の考えね、うん、小林はインサイドに構えてたんだよ、うん、それが逆球になったんだよね、うん、ここでこっちがここになっちゃったんだよ、うん、だからホームランを打つことができたという、まあ、菅野もやっぱ打たれた後の表情あこれは俺が投げミスしたこれは当然だなっていう風な、うん、やっぱりエースだな納得してる表情を見せてたけどもこれは痛い1点になったね結局これ決勝点になってしまいましたから、ねうん、やっぱ追いついただけに、うん、流れは巨人だっただけに、うん、この1球の間違いを4番に犯したというそれをきっちり決めたというね、うんまあ、オースティンの素晴らしさ首位打者取っただけのことあるなというね、ね、まあ、そんな感じがしたこの7回先頭でしたしね、まあ、そうだねそこが痛かったですかね、はい、巨人にとってはで DeNA の方から先に言うと、うん、まあこれで2対1で勝ってもそのまま押し切ったんだけどもね、うん、で DeNA の方から言うと、うん、素晴らしいいやあのね送りバントもきっちりね、はい、サイン通り決められるし、うん、でねあのセ・リーグ1のエラー数を誇りながらもあのね素晴らしいわ8回なんかは、うん、丸のねライト前に落ちるようなやつを梶原が前に突っ込んできて本当ギリギリで取ったからねもう本当ね、うん、つま先って言わないなんていうのグラブの先にもう先っぽだよねもう本当執念でもぎ取ったというような感じもするし確かにグラブにね入ってますでオコエ続いてオコエの高く弾んだサードの後ろにこうなんていうの打球が行くの宮崎がジャンプ一番取ってで正確なスローでアウトにしたとか、うん、これもね非常に難易度が高いんだ、うん、ねでまあ先ほど言った6回の先頭バッターの、うん、ファインプレー、うん牧野ね、うんうんうん、だからこういうさ、守り勝つ野球っていうのは非常になんか締まって見えるし、うん、なんか DeNA がかっこよく見え出してきたよねいや本当に、ね森のプレーもね非常に安定してきてるし ね、すごく完成度が高くなって、うん、高くなってきてるよね、うん、でね
一つ言えばダブルプレーがこの試合5つあるんだよ。あの取られた方ね。そう。DeNA があの取られた方、うん、まあ5つあるっていうのは看板やちいちゃんも言ってたけど、やっぱり一つのミスだよねって言ってたけど、もうその通りで、うん、やっぱこうなんていうの、まあ確かに自由に打ってたら、うん、まあそういうふうにはなるんだけども、うん、やっぱこうならないような打ち方、うん、ならないような考え方、まあそういうこともできると思うんだよね、うん、まあ確かにこう勝ってるけども、この5つ の, であのダブルプレーがなかったらもうちょっと楽勝になってたんじゃないかなっていうような気もするし、ね、うん、だから欲を言えば、まあまあもうとにかく打って打って打ちまくれみたいな、そういうことを言ったけども、あの5つのダブルプレーを少し考えるともう少しこう点になってるのかなっていうのがちょっともったいなく感じたな、うん、まあだけどこういう試合でこの勝ち方ができるっていうのは、まあ、DeNA は今素晴らしいよ ね, ね、はい、そう裏を返すと5つダブルプレーを取っておきながらなかなかリズムに乗れないっていうのはやっぱ巨人は打てないというところでしょうかね。いや打てない、まあ、うん、巨人の方に行くと、うん、あのね、守る方はねやっぱりしっかり守ってると思うんだ、うんうん、まあ、お声であったりだとか、ね、中山ライトもちょっと先発で使ってね、うん、見てどうなのかって思ったらしっかり守ってるし、まあ、門脇も坂本も小林も、まあ、守りに関しては何でもないんだけども、うん、やっぱ打つ方だな、うん、でね今日でもね、ヒットが大抜きから全部センター前に打ったやつがヒットになってんだよ、うん、だからそれは反応よくさ、やっぱここは引っ張るんじゃなくて、もうなんていうの、何が何でもセンターに持っていくぐらいのこう気持ちが必要だし、うん、やっぱそういうことを読み取りながら、まあ、やってほしいというのがあるよね、うん、だからまあちょっと若い人、経験値がない人がまあ数多く出るようにはなってるけども、うん、だからそこら辺はやっぱコーチがね指示してあげたらいいなっていうふうに思うよね。昨日4安打今日5安打ってね。そうなんだよ、だからまあここら辺はなんていうのかな、まあ超能を使ってみたりだとか、ちょっとやっぱこうベテランの力がいるかなっていう、経験値の高い人の力がいるかなっていうのはすごく感じるね。うん、なるほど、うん、だからまあね、明日、うん、まあグリフィンと吉野ねえ、ね、でグリフィンも多分安定した投球も見せてくれるだろうし、うん、あの吉野次第ではまたこういう試合になると、うん、だからここら辺を明日どうするか、うん、まあ阿部監督も自分が代打いけるんだったら立ちたいぐらいだよっていう、代打にね、代打にね、まあ冗談がね、まあ冗談だろうけども、でもそのぐらいの気持ちになってるという、まあそれだけ打てないということだよね。だからちょっと打つ方もうちょっと頑張らないとね、まあ、ある時ね爆発しそうな気もしますがね、はい、まあそうだね、はい、で先発ピッチャーの菅野、うん、まあよくは投げたけどもね、昨日の東郷と同じでやっぱ1球の失投がものすごく致命的になるよね、だからまあそういうシリーズになってきてるから、うん、まあ明日のグリフィンもねちょっと気をつけてほしいということと、はい、やっぱ大貫はまあ素晴らしかった ね本当に、うん、うん、変わるまで本当に翻弄してたと思うし、うん、ただやっぱりこう反応的には、あ、これ早打ちしに来てるなって、そしたらこうボール、初球は誘うようなボールをね投げたらどうだったんだろうなっては思うけどもね、うん、ボール球にストライクからボールになるようなの、まあ、戸柱は分かってるから、うん、だからここら辺はやっぱ心強い、強いね戸柱、うん、冴えてますね、冴えてんな、ね、うん、だからまあ、最後には森原、はい、昨日ベンチに入ってなかった、そうそう、で肩の状態を見るということでちょっと外れたみたいなんだけど、今日なんかやっぱ完璧だよね、よかったですね、2つの三振を取り、うん、三者凡退で切り取ったというね、うんうん、はい、はい、ちょっと安心でしたかね、はい、はい、まあそういう試合でした、はい、はい、続きまして、うん、パ・リーグね、はい、はい、はい、こうなりました、はい、まずはスタメンからですが、はい、これソフトバンクも、はい、あれあのね先頭ダウンズ選手、ね、そうだね、まあ昨日は伊藤大海、うん、今日は加藤ということで、はい、まあ、左ということでちょっと変えてきたんだけど、変えてきました、あ、日本ハムはガラッと変わってるのでね、ダウンズが一番、はい、うん、まあ、ダウンズってどういう選手かって言ったら、まあ本当に外国人にしてはきめ細かい、うんうん、ボールもしっかり見れて、
なんかこうコンタクトしていくというかね、うん、まあそういう素晴らしい選手を一番に入れて、今年1年目のね、まあうん、昨日1番に入ってた柳田を2番、うん、はい、そうで、あとはこう変わらないかな、うん、あとは変わらずに、うんうん、まあ、1、2番の入れ替え、人を変えてきたっていうことだよね、うん、はい、はい、で、日本ハムこれね、もうガラッと変えた、そうそう、どこが合ってるのかっていうと、あの昨日と一緒なのかっていうと、4番の指名打者レイエス選手と、うん、7番のショート水野選手、うん、以外は変わってますね、あの打順と2番が ね、うん、まあこの打順にしたっていうのはさ、やっぱこう前に重みを持ってきたっていうのはやっぱ先制パンチだよね、うん、先制攻撃をかけたいという、まあそれと打順を多く回していいピッチャーに対処してもらいたいという、うん、まあそういう狙いがあるかなっていうような感じがするね、うんうんうん、まあこの打順の交代がどうなったか、うんうん、っていうようなことですよね、はい、はい、で結果は、はい、こちらはちょっと思わぬ大差になってしまいました、はい、7対2でソフトバンクが勝ちました、はい、でまあ試合をちょっと振り返ってみようと思うんだけども、うん、初回幸先良かったんだよ、幸先良かったね、日本ハムね、マンちゃんが粘ってね、うん、レフトオーバーのツーベースを打ち、清宮も粘って、うん、ね、右中間へツーベース、うん、でまあなおもノーアウトセカンド、うん、でマルチネス、はい、マルちゃんサードゴロ、うん、レースセンターフライ、はい、これいったかなと思ったけど ね、 ね、これモイレロが諦めたような顔したんだよね、うんうんうん、で意外と高く上がりすぎて、まあフェンスの近くまで行ったんだけどホームランにならずという、うん、で軍事がサードゴロでね、ここで一つ問題は、うん、万波がレフトオーバーのツーベース、うん、清宮が右中間、これ引っ張ってランナーを進めるような形で打ってるんだけども、うん、これがタイムリーになりまたツーベース、うん、マルティネスが右方向狙えんかったなかなっていうようなね、うん、まあホームランも打てるバッターだしあれだけども、ここら辺の考え方がどうだったのかなっていう、これで1点で終わっちゃったんだよね、この時ね、うん、まあでもモイネロの立ち上がり、ね、うまく攻めたなみたいな、本当ですよ、ああやったなっていうような感じがした、うん、昨日の今日だけにね、うん、そしたらソフトバンク、うん、ダウンズもういきなりこれ川瀬の代わりにねセカンドに入ったんだけども、うん、レフト前ヒット、はい、柳田、栗原、うん、凡打して、うん、山川、うん、で柳田の時にセカンドに行ってんだよね、ゴロの間にね、はい、ダウンズが、そうそうそう、はい、だから結局山川選手の時は2アウト2塁という形ですね、そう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 、うん、その山川がレフト前タイムリー、うん、ダウンズもいい足してるよね、うん、ね、いい足してる、うん、ほんで近藤、はい、ど真ん中のストレートを、うん、ものの見事にライトオーバーのホームラン打って、スマーしてね、ツーランホームラン、いやもうやっぱねすごいわ近藤は、本ちゃんやりますね、逃さないもんそれとやっぱり加藤ということで、うん、早めの勝負だっていうのが分かってるね、うん、本当に見事だよね、ねえ、もう3点をもういきなり3点だもん、これどうするかと思ったら、うん、そしたら2回、うん、上川端がヒット、はい、ライト前ね、うん、で水野が倒れ、タミヤが大きくバウンド弾んだのが山から頭抜けてったんだよね、うんうん、そこれがツーベースになってワンアウト2、3塁になるわけ、うん、で松本、うん、センターへの犠牲フライ、はい、もうこれで1点差になるというね、うん、あ、だからあこの試合はちょっと分からんぞと、すかさずね、すかさず、ね、取られたら取り返して、ね、取り返したと、うん、でもね取られたら取られる、取られたらまた取られるんだけど、この取られ方っていうのが先頭打者正木、うん、ツーベース、うん、甲斐がきっちり送って、はい、ワンアウト三塁ね、はい、うん、で周東のセンターへの犠牲フライでこの1点をまた取り戻したという、4対2という、うん、でね、これ下位打線7、8、9で、うん、2ベース、ギダ、ギヒ、うん、これで点になるソフトバンクはやっぱ強いなっていうような感じでしたね、本当ね、うん、強いね、はい、で5回、うん、ここでちょっと2回の時点で、うん、
なんと加藤投手交代しちゃうんですね。ああ、そうなんだよ。そう、加藤が犠牲フライを打たれ、うん、ダウンズのところで、うん、生ためにスイッチするんだよね。そう、さ、もう早かったです。まあそうだね、うん、ただ生ため、立ち上がりダウンズ柳田に、うん、ヒットヒット打たれて、うん、まあ、栗原三振、うん、まあ3回回をまたぐんだけども、うん、まあまあよくしっかり投げてくれた ね、 ね、はい、はい、で5回、はい、日本ハム、うん、松本剛、ワンアウトからセンター前、うん、ツーアウトから清宮、うん、センター前、ね、これでツーアウト1、2塁ね、はい、うん、でマルティネスがフォアボール、はい、うん、もうすごいチャンスでいい選手ね。でツーアウト満塁、はい、バッターレース、うん、期待したよな、大期待なあ、ここでホームランが出ると面白いけどなと思ったら、やっぱそうはさせてくれないな、まあ、ショートゴロに打ち取られて、まあ、点をやらずにマウンドを降りる。またこういったのが、ね、ソフトバンクが乗っていくようなことですよね。まあ、ただこの試合さ、うん、4対2ということで、うん、ただこういうチャンスも作れるし、うん、まだまだ分からんなと思ってた矢先に、うん、2アウトランナーなしから山川がもうホームラン ね、 フルカウントね、宮西からね、うん、そうそう、ピッチャーがね5回から、うん、宮西投手に変わって、スリーボールワンストライクから、うん、ボール球をね山川が振ったんだよ、うん、色気持ったのかな、誰が、宮西がそしたらね、やっぱ同じようなボールを投げた、ちょっとチェンジアップ系のボールを、うん、だからこれはストライクだった、身のものの見事に持ってったね。だからやっぱここら辺ちょっと色気をなくしといた方が良かったかなっていうようなね、え、山川もやっぱりツーアウトランナーなし、ホームランしか頭にないからね、うん、まあまんまとこう引っかかってしまったかなという、この1点がやっぱりね強烈に効いた、じわじわまた1点ずつの積み重ねが始まりますね、まあ、そうだね、うんうん、ただし6回、うん、日本ハムも攻撃を見せるんだよね6回に、はい、ワンアウト後から上川端ヒット、うん、水野がツーベースライトへね、はいはい、でワンアウト2、3塁、うん、タミヤ、うん、これね内野が下がってんだよ、はい、でゴロを打っとけば、まあ、1点取れたんだけども、まあ、セカンドライナー、うん、で 松本剛がセカンドフライということで、1点やるやってもいいよって言ったところは取れない、うん、うん、ちょっとやっぱ流れ的には悪いなというね、うん、まあ、そんな感じがした時に、はい、また6回裏、ね、ここでピッチャーが今度は柳川投手に変わりました。そうそう、柳川になってて、また先頭打者今宮、うん、まあ、ヒットを打つ、はい、で正木のサードゴロで、うん、セカンドに今宮が進んでいると、うん、はい、で甲斐が、うん、ファーストの後ろに詰まったあたりのヒットを打つんだけど、万波はやっぱ人を返さないね、ランナーを、うんうん、やっぱ肩が強いって魅力だな、もう止めてるもんね、うん、だけど、まあ、ワンアウト1、3で、はい、ああシュートか犠牲フライ打ってるからなと思ってたら、まあ、キャッチャーのファールフライ、はい、でダウンズ、はい、まあ、ここがまた選球眼がいいんだよね、うん、でフォアボール、はい、ツーアウト満塁、ね、はい、で柳田、うん、ホームラン性のファールがあったんだよね、うん、そらね、やっぱ怖いよ、怖いよね、そんなの見せられたらね、押し出しだもん、うん、そして1点を取るという、はい、まあ大したもんだな。 でここでピッチャー変わりますね、栗原のところでね、福島に変わるというね、うん、で7回、うん、その福島から先頭打者山川がホームランって、ま、なあ、うん、だからこの昨日からもそうなんだけどもさ、1点1点の積み重ね、大量点を初回にしか取られてないんだけど、1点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 取られていくんだよね、じわじわ、うん、締められていく感じですね、まあそうだね、うん、でまあやっぱりこう6回に内野ゴロで1点取れなかった、うん、内野ゴロでも1点を取れなかった、日本ハムの攻撃が、もう7、8、9はヘルナンデス、うん、杉山、ヘルナンデス、オスナでね、うん、まあ逃げ切られたという形になるんだよね、そう、うん、ね、ちょっとね日本ハム元気がなかったですか、ね、まあ、そうだね、だから、まあ、モイネロ、ね、うん、6回100球、
まあ、よく投げたと思うけども、うん、やっぱ立ち上がりに、ね、本当にチャンスがあったんだよね、うん、で新庄監督も立ち上がりにチャンスがあるということで万波、清宮、マルティネス、レイエスというようなことで重量打線を組んできたんだけどもさ、うん、まあ成功したかのように思えたけども加藤が持ちきれなかったというね、うん、まあそういう試合だったね。で加藤、うん、先発ピッチャー1回3分の2、はい、うん、28球で降板というのはやっぱちょっと誤算だよな。4安打で、三振四死球全くないんですが4失点ということで ね、まあ、そうだね、うん、うん、まああの日本ハム全部で10安打で2得点、はい、ソフトバンクは11安打で7得点っていう、まあやっぱホームランでしょうかね、うん、まあそうだね、うん、ヒットは打ってるんですけどね日本ハムも。まあそうだな、うん、まあ栗原が昨日ホームランを、ね、山川が昨日もホームランを打ち、もう3本打ってるというね、今日2本打ってるから ね、うん、で近藤が今日ホームランを打ち、うん、まあ、今宮も昨日打ってるという、ね、もうね 柳田も2打席目にヒット打ってて、うん、で昨日のヒットだったんだけども、うん、まあほとんどの選手が調子を上げてきてるというね、まあどうしましょうかねみたいなそんな感じがするんだけども、ね、やっぱもうまあ大手がかかったからね、うん、もうこれはもう頑張るしかないし、もう総力戦で、まあ、総力戦で、うん、ね、あともう全勝しかもう生きる道はなくなったからね。そうそう、明日はね先発はスチュワート・ジュニア投手と山崎幸也投手、まあそうだね、うん、まあ予想通り来るよね、うん、まあまあでもチャンスがないわけではないし、そうそう、まあ状態的にはヒット10本打ってるんだよ。そうよ、でもソフトバンクは11本で7点取ってるんだよ。そうよ、だからここら辺の差っていうのをどうやって埋めていくかね。まあね、日本だってホームラン打つからね本来はね。まあそうだな、まあだけどホームラン出てないしな、打たれてね、あの打たしてないから、まあスチュワートジュニアっていうのはボールの力があるし、まあ、なかなか打てないけども、うん、ただ制球に難があるピッチャーだし、たまにでやっぱクイックという意味では足を使えるかもわからないし、だからやっぱ相手の弱点を、まあそういうところ、もうソフトバンクは自分たちの強みを惜しみなく十分出しながら戦ってるから、それはやっぱ強く感じるし、まあ、打線も厚みがあるし、これはどうしようもないけど、ただやっぱこう日本ハムは明日終わるかもわからないんでシーズンが、だからもう明るく、そうよ、ね、日本ハムらしく伸び伸びとね、伸び伸びと楽しい野球してるところみたい、まあそうだね、楽しんでないねだから新庄監督にちょっとこれ見てたらメッセージとして送っとこう、送っとこうかいな送っとこうかいな、あの、やっぱり新庄監督のいいところってやっぱりね選手と一緒に楽しめるところなんだよね。いや本当よ、うん、だからもう新庄監督がもうちょっと表情見るとちょっと曇ってるからね、まあ明るく明るくやってほしいなって思うよね最後 ね、はい、それが見たいですよ。まあそうだね、うん、はい、ただやっぱソフトバンクはやっぱきっちりしてる、うん、7点差あったとしても、うん、5点差あったとしても、うんうん、今宮にバントやらしてみたりエンドラインやらしてみたりだとか、やっぱこう石橋を叩いて渡ってるような国久監督の野球っていうのはやっぱ好きがないなっていうふうには思ったけどもね、うんうん、だけどやっぱそこに日本ハムは風穴開けて、まあ、頑張ってほしいと思うね。いや本当に、はい、はい、まあそういう2戦目でした。そうですよ、はい、まだね いつまでもじゃないけどね、何戦目までもお伝えしたいからね。まあそうだな、終わりたくないからね。いや本当本当、そうそう、まあね頑張ってほしいですよ。マーケルコントリュー巨人と、うんね、日本ハムはちょっと頑張ってほしいし、いね、はい、まあね、ソフトバンクいや強い、 DeNA は本当に隙がなくなってきてる、ね、うん、これまだ、まあ、素敵な野球になってきてるけどね、うん、まあ明日は明日の風が吹くということで第3戦、ね、また気分を変えて頑張ってください。はい、はい、はい。